さあ今回のゲストは片岡直之プロでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。優勝おめでとうございます。ありがとうございます。先日行われた、プレイヤーズチャンピオンシップですか、はい、プロ4戦目での優勝ということになりましたけど、すごいですねプロ4試合目で優勝ですよ。あの日本で3番目に早いってことですかね、はい、松山くんとあと金谷君とが2試合目3試合目ぐらいでした、はい、で4試合目っていう素晴らしい出世ですねありがとうございます。いかがでしたか、あのプロ、まあ、まだデビューしたばっかりですけど早々に優勝してしまった今のご気分はいかがですか。いや自分の予定よりすごい早く優勝できたなっていう感想とああもう嬉しかったんですけど、結構びっくりの方が大きかったというかまさか4試合目で勝てると思ってなかったんで、ああすごいびっくりしました。自分でもびっくりしちゃったということなんですね、はい、まあ、日本代表にも選ばれたりとかね、あのしてましたけど、あのビッグタイトルみたいなものは、はい、そんなに大きなものはないんですよね。そうですね、うん、けれどもプロでいきなりタイトル獲得、何が起きたんですか。いやでもコロナが流行った2020年とかも試合があまりなかったんですけど、うん、はい、その間もしっかり自分の中で準備できたんで、うん、いつ試合が始まってもいいように、まあ、頑張れたのは大きかったかなと思います。ここ1年でこう一番自分のゴルフでこう成長した部分っていうのはどういったところだったんですか。まあ、でアイアンが結構得意なんですけど、うん、だアイアンがすごい得意な分ドライバーがいいところに置ければちゃんとバーディーチャンスつけれるっていうプレーだったんですけど、大学時代よりもやっぱドライバーが精度が上がって、それがやっと実現できてきてるというか、自分の思い通りのスコア、ゴルフができるようになってきてるっていうのが大きいですね。じゃあ距離も出るようになって精度も上がってきて、はい、いいところからグリーンをヒットできる準備ができ始めたってことですね、はい。今後あのさらにこのプレーを良くしていくために身につけていきたいものっていうのは今どういうふうに考えていますか。これからはもっとアプローチパターの小技の技術をやっぱ身につけていかなきゃダメだなと感じました。なるほど。プロ の, あのトーナメントに出てそのあたりって何か感じることあったんですか。そうですね、やっぱ皆さんもう自分の、アプローチの技術よりももっと高いですし、そのいろんな引き出し、いろんな転がしたりだったりとか、上げたりとかスピンかけたりとか、そういうのを持っていて、やっぱそこがやっぱ自分に足りないなと思ったので、これからはそこをもっと磨いていきたいと思ってます。なるほど。よりショートゲームを磨いて、まあ、もっとバーディーバンバン取れてグリーン外した時もカバーできれば、はい、ちょっと2勝目ちょっとなんかそんなに遠くないような感じしますねなんかね、はい、今年中にできればと思います。頼もしい。ああすごいとこ飛んでった。風がやばい。風がえぐい。おお乗った。でも同世代やっぱりあの金谷君とかあの本当にトップで活躍してる選手がいるから、なんかそれも夢じゃないような気がしますね。そうですね、あと追っていければと思ってます、うん、今どうですか、あの周りのプレーヤーを見てあの日本のツアーで戦ってる選手たちと、まあ、自分の今のゴルフを比べてみてどういう感覚でいるんですか。自分が思ってたよりもなんか戦っていけるなっていうのは感じました。でもやっぱりトップの選手、そういう何勝もしている人たちに追いつくにはまだまだレベルが足りないと思ったので、うん、その何勝もするためにはもっと全部のレベルを上げていかなきゃいけないなって感じました。うん、将来的にはあの片岡選手はどういうビジョンを持ってるんですか。まずは実力つくまでは、うん、日本で頑張って盛り上げていきたいなと思ってるんですけど、うん、実力がついてから、うん、まあ、また海外とかにも挑戦できたらなと思います。なるほど。あの先日ね、あの松山選手がマスターズ優勝しましたけど、見てました？見てました、テレビで。どうですか、あのああいうプレーを見てどういうふうに感じるんですか。いやもう本当に感動しました。
もう世界の、はい、まあ、本当にトッププレーヤーしかいないじゃないですか、マスターズ、はい、あの中で一番いいゴルフをする日本人がいるっていうこと、僕ちょっともう衝撃だったんですよ。そうです。しかもその舞台がオーガスタっていうね、はい、プロゴルファーとして松山選手のゴルフを見ると、なんか僕らが見るのとはまた違う見方になるんだなと思うんですけど、どういうところにこうすごさを感じるんですか？もう全部がすごいと思うんですけど、うん、なんかもう目指すと言っていいのかも分かんないぐらい今レベルの差があるので、うん、どうなのか分かんないですけど、もう本当になんかスポーツで感動させれるってすごいなってその時改めて思いましたし、うん、自分もこういう選手になれたらってすごいその時強く感じました。なるほどね。なんか目標としてるこうゴルフをする選手って今までいたんですか？石川遼プロは大学3年生の日本オープンの時の連覇で回らせていただいて、うん、その時すごい良くしていただいて、うん、なんかやっぱりゴルフの実力だけじゃなくて、うん、その人柄的にもいろんなとこに惹かれて、うん、確かに、はい、もうあのゴルフ場にいると、あのみんな遼君が通ると嬉しそうにして、はい、でみんなに優しいですよね、はい、それでいろいろ声かけてくれたりとかね、アドバイスくれたりとか、ね、男子ゴルフを日本にドカーンと広めてくれた一人ですもんね。そうですね。片岡君もそういうふうに、はいね、盛り上げていければと思ってます。スーパースターになってほしいですね、はい、ちょっと期待しちゃいますけどかなり、はい、いかがですか今日はあの僕とのラウンドでしたけど、なんかこう撮られたりとか、はい、なんか一緒にしながらラウンドするってどんな感じでしたか？いやすごい楽しかったです、ね、本当こういう経験もあまりなかったんで、ああ違う感情というか出だしすごいなんかね緊張してるって言ってたから見られてやるのがそんな慣れてないんで、ああでも今日はなんかすごい楽しかったし、これからもこういう機会が増えていくと思うんで、うん、そうですね、しっかり慣れていかなきゃなと思いました。緊張してると言いながらもあのいい球打ってくるんでこれは多分あのプレッシャーかかっても大して変わんないんだろうなって気しましたもんね。逆になんかちょっと緊張感あった方がすごい集中できるので、締まってくるんだ、はい、でもこれからあれですよね、コロナウイルスが明けたら今度ねあのたくさんギャラリーが入って、はい、ザーザーザーってなったところで囲まれてプレーするっていうのが始まったら、もう一段上がるかもしれないですね。そうですね、それが早く楽しみです ね、はい、なんか大観衆の中でギャラリー引き連れて優勝する姿ちょっと早く見たいですけどね、はい、本格的に自分でプロになろうとかって思ったのっていつ頃なんですか？は小学校4年生頃ですね。あ、4年生ぐらい、はい、その頃からとちゃんとコーチに習ったというか、お先生をつけてやってて、うん、なるほど、はい、どんなふうにこう家庭として成長してきたんですか？小学校から全国大会行っちゃうと萎縮して思ったようなプレーができないっていうのがずっと続いてて、うんうん、で高校2年生入る時ぐらいの全国大会の時に、うん、僕の尊敬している二校上の佐藤大地さんっていうプロの先輩がいるんですけど、うん、はい、その方にお前ならできる、思いっきりやってこいって言われて、うん、初めて全国大会で入賞できて、うん、その時からなんかすごい自分の中で吹っ切れたというか、へ、全国でもできるんだと思ってからすごいそこから伸びて、うん、でもう日本代表にも入って、うん、そこが結構大きな転機だったというか、へ、全然あれですね、いろんな話聞いても技術のこと全然言わないですね。あ、結構そうですね、あの気持ちのところが大きいんですね、はい、もう8割9割気持ちだと思ってます。これは技術はもうあの日々の練習で身についているものを、はい、にしっかり自信持ってできているって感じなんですかね、はい、それをそのまま出せればいいゴルフできるよっていう感覚なんだ、はい、羨ましいなずっとどうやって打ってたかなとか思いながらやってるからそうなんだ。ドライバーって どういうふうにこう今は感覚でこう振ってあのボールを打ってるんですか？何してるんですか？アドレスしたとこから、アドレスしたところから、うん、もうそこに打つっていう一心でのみ、まあ技術的なことや、うん、そのスイングとかもあると思いますけど、うん、まずは本当そこに強く そこに打つっていうのを強く思い描いて、ほう、あとは他のことを考えない、こっち行っちゃったらどうしようとかいうのを考えないっていうのがすごい大事というか、そういうことをプロになってからすごい学んだというか、
うん、迷ってしまったりなんか変な雑念が入ると絶対ミス起きてしまうんで、うん、間違いない。でそこで絶対決めて打つっていうのをやったら結構良くなりました。良くなった、はい、まあ、そこもまたハートなんですね。ハートです、はい、技術と か, なんかそういったところにフォーカスするんじゃなく本当にこう自分のメンタリティをしっかり保つゴルフをしてるってことなんだな。考えたことないのあんまり。いや結構考えてますけど、うん、それを考えるのは練習だけで。練習の時試合とかはもう本当にもうそれイメージ力というか。イメージ力、はい、そうなんだです。はい、今こうゴルフを楽しんで頑張ってる皆さんに、はい、あの片岡君的なアドバイスなんかここは大事にした方がいいですよみたいな、ここだけは絶対外しちゃダメですよみたいなことなんかあります？は僕も意識してるんですけど、うん、あの構えた時に胸の前に手があると思うんですけど、うん、それをバックスイングでもずっと胸の前にある意識で、でダウンスイングもフォロースルーもなるべく手が胸の前にあると、まあ、ミスは起こりづらいというか、まあ、技術的でいうとそこ結構大事にしてますね、うん、僕は。胸の前にずっと、はい、これが外れちゃったりするとやっぱりラグで当たんなかったり、うん、曲がったりしちゃうんでそこを意識してます。今日外れてたな俺見事に外してたな。でもなんかこの間良かった時とかその感覚ちょっとあったんですよね。あ本当ですか。はあ、なんかこう言われるとあ確かにって思うんですよね。でもなんかひょいってあげちゃう時あるんですよね、はい、いやちょっと勉強になりました。いやとんでもないです。今すぐ練習場行きたいですそうか、はい、じゃあちょっと今年のツアーまだあの続きますけど、はい、今年通しての目標を一言いただけますか。はい、まず1勝目できたので、うん、でこの1勝で終わってしまったらまぐれだと 思われるんで、うん、この2勝目3勝目今年中に絶対できるように頑張ります。はい、頼もしいお言葉ですございますけれども、はい、2勝目3勝目早く見れることを、はい、楽しみしてますので、はい、ぜひ2勝目した後もう1回ぜひ来てくれれば。ぜひお願いします、はい、僕もちょっとゴルフ仕上げて、はい、今度いいお天気で僕のホームコースで行きましょう。そうですね、はい、よろしくお願いします。お願いします。ということで、本日はですねツアー4戦目にして優勝を果たしたシンデレラボーイ片岡尚之選手に来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。またよろしくお願いします。お願いします。